ねえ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 、一つお願いがあるんですけど。何か分かった？え正解。どうして分かったの？すごっ。はい、ドライヤーを私ドライヤーをかけてほしくてですね。はい、よろしいでしょうか。そっか。じゃあこの後お茶入れるでどうでしょうか。ハーゲンダッツもつけます。今日買っておいたんで。はい、どうでしょう。やったやったじゃあお願いします。ここにかけてもらうドライヤー。ドライヤーかけるの苦手すぎてすぐ自然乾燥しちゃうんだよね。いつも自然乾燥しちゃうなって話。優しい彼氏になって私は嬉しいよ。なんてハーゲンダッツ。クッキー&クリームとストロベリー買った。どっちがいい？ストロベリー？じゃあ私クッキー&クリームでいいの？優しい。じゃあお言葉に甘えてクッキー&クリーム食べます。はい、もうちょっとで乾きそう。最近手慣れてきたね、ドライヤー。私の乾かしすぎたか。このまま慣れてくれよ。はい、自分でもやります。はい、ごめんなさい。もうすぐかな。仕上げに入った。いや、本当にドライヤーかけるのめっちゃ上手くなってきたよね。私が言うのもあれだけど、プロのドライヤーニストになれるんじゃない？ないか。めちゃくちゃ需要あると思うけどね。さっぱりさっぱり。ありがとう。めっ
ちゃくちゃ助かりました。うん、いや本当にありがとうね。うん、あとこんな、なんか私がやるより全然うまいドライヤーを本当にありがとう。わかりました、研究します。はい。うん、じゃあ今からはお夜食タイムにしよう。用意してきます、ハーゲンダッツ。はい。